はい、ゲームコレクターの酒館です。チャンネル登録よろしくお願いします。今週発売されるパッケージゲームをサイトでチェック。今回チェックするのはミュータントタートルズシュレッダーの復讐。ミュータントタートルズっていうと、まあ、そもそも、ね、日本だと TMNT、まあ、激カメとかに TMNT とかね、まあまあ、だからティーンエイジ忍者タートルズっていうタイトルなんだけど、どうやらこの今回のタイトルはミュータントタートルズっていう表記でやってるみたいなんですよね。まあベルトスクロールアクションでコナミがね、対戦格闘もあったかな、ファミコンからスーファミ時代ですね、やった、それが久しぶりにこう出るんだけど、違うな、コナミからじゃないんでハピネットなんですよね、今回。だからどういう感じなのかちょっと気になるので、ね、早速サイトをチェックしようかと思います。ということで、こちら。ここ見るとね、あの、英語ロゴを見ると、ティーンエイジ・ミュータント・ニンジャ・タートルズって書いてあるんです。でも、シュレッダーズ・リベンジってあるから、まあ、さすがに、まあ、別物で、というか、あの、まあ、あの日本語ロゴは別に用意されると思うんだけど、日本語ロゴにした時にはもしかしたらミュータントタートルズシュレッダーの復讐ってだけのね、本当に日本語のロゴがあるのかもしれないけど、とりあえずここは英語のロゴしかないから、まあ、ティーンエイジミュータント忍者から始まってる気がします。はい。で、ニンテンドースイッチと PS4 で出て、カーバンガーってことでね、これ挨拶なのかな。1987年のアニメ版をベースとしたベルトスクロールアクションゲームシリーズ最新作ミュータントタートルズシュレッダーの復讐がパッケージ版で登場ということで、だからコナミがこう築いたベルトスクロールのティーンエイジミュータント忍者タートルズのねイメージをこうまんまぶつけてるのかな、うん、って感じがします。はい。で、ミュータントタートルズシュレッダーの復讐スペシャルエディション発売告知トレーラーということで、これ見てみましょう。はい。ということで、これなんか見るとドット感ありますよね、このサイズで見てても。正直ね、どのキャラが何かよく分かってないんだよね。アニメは見てなかったんで、ゲームはプレイしても、だからこう、なんか、この武器のキャラだぐらいの感覚しかないんで、でマルチプレイ どんぐらいいけるのかな ?2 人戦ってるよね。あ、4人いるよ。これ4人でも戦って結構こう、クニオくんなんかと一緒でね、こう全員同じようなキャラに見えてわけわかんないってなりそうな感じもするかな。はい。あ、でスペシャルエディション、あ、そうか、スペシャルエディションしかないんですね、まあこのパッケージはね。ということで、まあいろいろエイプリル紹介、まあこれキャラが選べるってことかな。はい。ということで、ストーリー、タートルズが宿敵シュレッダーへ挑む。テレビ局チャンネル6を襲撃し、とある超危険なデバイスを強奪したシュレッダー一味。タートルズはシュレッダーの新たな野望を打ち砕くため、ニューヨークの下水道や異世界であるディメンション X など、TMNT でおなじみの様々な場所を駆け巡るということでね。はい。まあ、まあ、ベルトスクロールアクションって知ってればもうジャン、あの、ストーリーあんま関係ないですよ。で、1987年テレビアニメシリーズオリジナル豪華声優陣による音声が収録ってことは、日本でもアニメ出してたけど別に日本ボイスが乗るわけではなさそうですね、 CV 見るとね。はい。ということで、2本の刀の、レオナルドで、ヌンチャクの、ミケランジェロで、棒のドナテロで、2本の際のラファエロということで、まあ正直性格とかはよくわからないです。で、あとスプリンター先生ってネズミだよね。すごいちっちゃかったよね。これ、ゲーム内でのサイズ感ってどうなんだろうね。で、武器がステッチと杖の、エイプリル・オニール。唯一の人間キャラ。あ、違う違う。隣のケイシー・ジョーンズもそうか。で、キック、パンチ、カメラって、カメラが武器ってすごいよね。で、ケイシー・ジョーンズ。ホッケーマスクとスティック、野球のバットがトレードマーク。これ絶対やばいやつだよね。ホッケーマスクのこの表情からして。ちょっと待って、ちょっとスプリンター先生ちょっと見たいよね、これ。あ、スプリン、え？
これか。ちっちゃ。ちっちゃ。あ、そうか、これ順番に紹介されたってことか。サイズ感一緒だよね。あ、でもそんなもんか。あれ、そうだっけ。スプリンター先生って、タートルズと同じサイズだったっけ。あ、そもそもエイプリルとのサイズ感のが問題なのか。あれ、どうだったかな。ちょっとついでにこれ流しちゃおうよ、一緒に。一緒に流しちゃうよ。だから多分これ4人しかいないよ、そこに5人目発表みたいな出方したんですよね。6人発表、7人目発表みたいなことになってしたんでしょうね。いや、結構激しい動きしてて、なんかこれを見るだけでもほら、あのファミコンとかスーファミと違ってさ、こうね、あの頃には出せなかった感覚のビジュアルとかが出てるイメージがありますよね。ちょっとちっちゃすぎて見にくいけど。あー、なんか連携攻撃みたいなことできそうですね、これ他のキャラクターとの組み合わせで。あ、シックスプレイヤーモードとかできる。そっか、シックスプレイヤーで7人なのか、キャラクター。ちょっとキャラクター選ぶの大変だね、6人でプレイする場合って。ていうか、もうそもそももうケイシー・ジョーンズ紹介じゃなくなってるし、まあまあいい、はい、ということでね。まだ終わんないのかな。あ、そっか、まあいいや、ちょっと そういう感じです。はい。で、ストーリー、タートルズが宿敵シュレッダーへ挑む。テレビ局チャンネル縮小し、あれ、これ見たやつだ。これさっき見た。さっきここから戻ったんだもんね。で、システム、新たなストーリー、懐かしくも勝手なアクション、チャレンジやオリジナルのキャラのサイドミッションなどの繰り返し、遊びたくなる要素も満載ということで、まあ、ベルトスクロールアクションって分かってるからね。で、ストーリーモードとアーケードモードがあるのか。で、ニューヨークを舞台にタートルズたちが宿敵シュレッダー率いるフット団との戦いを描くモードです。多彩なステージを駆け巡り、彼らの野望を打ち砕け。まあ、ストーリーに沿って進行するってのはわかるよね。で、アーケードモードも同じだと思うんだけど。限られた体力とコンティニュースをさらに中間セーブなしのスコアを打つと、クラシックアーケードのようなモードです。自分の腕を試したいプレイヤーにおすすめ。昔だったらでも連コインとかしてるんだけどね。それはないのか。あ、コンティニュースの限りになるのか。で、難易度、余裕、普通、むずいの3段階から難易度選択ができます。余裕とかむずいって、これなんか、ローカライズの妙ですよね。で、協力プレイ、ストーリー、アーケードモードともに最大で6人のオフライン、オンライン協力プレイができます。これすごいよね。で、多彩なアクション。各キャラクターによって攻撃のパワーや速さ、射程が異なり、必殺技や回避、投げなど多彩なアクションが、で、大暴れできます。このエフェクトとかすごいから、やっぱこれは今じゃなくてできないのかなっていう感じはしますよね。で、サイドミッション。チャンネル6のアルマや、バーノンなどのおなじみのキャラクターが多数登場し、タートルズたちに協力を依頼ということで、まあ一応これで、まあ、サイドミッションってことはストーリーモードでサイドミッションがあるってことだよね。だから普通にただただ進行するんじゃなくて、なんかワールドマップ的な要素もあるっていうことなのかな。ということでね、戻ったんでちょっと続きを。スペックね。一応通常版みたいな感じで、スペシャルエディションだけみたいなんですけど、パッケージ本編とオリジナルサウンドトラック CD、日本でもおなじみの主題歌、英語バージョンの最新カバー曲など多数収録。で、TMT アクリルジオラマスタンド、ゲーム内のロケーションを駆け巡るタートルズを再現ということで、まあ、あんまりこう、まあでも最近アクリル多いよね。はい。で、これはあれですね。
通のゲームパッケージじゃなくて、まあゲームパッケージ入ってんだけど、それと付属品がついて、外箱、紙パッケージがあるタイプのパッケージなので、これはあれですよ。グッズがついてるバージョンしかないって覚えとかないと、後々混乱しますからね。こう、ね。で、まあいいや。で、ということで、タイトル、ミュータント・タートルズ・シュレッダーの復讐ってことで、TMNT とかね、ミュータント・タートルズ、あ、違う、TMNT だから、タートルズ、え？あれ、違う。ティーンエイジ、ミュータント・ニンジャ・タートルズじゃないのね。まあまあいいや、ミュータント・タートルズです。はい。シュレッダーの復讐。2022年8月25日発売。で、希望小売価格が5280円税込み。で、機種がスイッチと PS4 で、対応言語が日本語、英語、フランス語、イタリア語、ドイツ語、スペイン語、ブラジル、ポルトガル語、ロシア語ってあるけど、でも、多分、ボイスは英語だけで、多分、テキスト対応なんじゃないかなって気がします。で、ジャンルがベルトスクロールアクションで、プレイ人数がスイッチだと1から6人。PS4 だとオフラインが1から4人で、オンラインが1から6人で、セロビーとなっています。ということは、普通になんか6人までプレイできること担保されてるね、オフラインで担保されてるのはスイッチ版なので、なんかスイッチ版の方がいいような気がしますよね。うん。いや、正直、一人でしか遊ばないんだけど、なんか、後々ね、なんかあった時に、6人プレイできますって持ってるのいい気がするから、まあ、いずれプレイしたい気がするのと、あと、派手なね、画面とか見てるのは、まあ、多分、昔のね、コナミさんのやつのイメージを延長線上で、今のスペックでやってると思うんだけど、あとは、触り心地がいいかとかね、ゲームの構成がいいかっていうのはプレイしなきゃわかんないので、まんまこう、コナミさんのあれがって感じでプレイするのは危険かもしれないですね。まあまあとにかく、ミュータント・タートルズ気になるって人は、いいんじゃないかなと思います。ただ、TMNT だから、ティーンエイジ・ミュータント、ん？ティーンエイジ・ミュータント・ニンジャ・タートルズだけど、日本語だとミュータント・タートルズなのかな。まあ、ちょっとその辺はよくわかんないけどね。まあ、気になる方はね、ぜひ調べてみてください。はい。ということで、この動画が役に立った方はグッドの評価、チャンネル登録をよろしくお願いします。以上、サッカンでした。